ヤッピョカメでーす。ヤッホー山でーす。伝えまして、カメでーす。わーおーギューン。ペッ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 。カメリズム、カメリズム。はい、今日の企画は何ですか？今日はね、未体験の山のためにちょっと練習しようと思ってね。え、何を練習するんですか？未体験っつったら分かんないですよ、何か。いやー、分かんないですよ、分かんない。そう言われたって分かんないですよ。だから、はい、ね、童貞の山に、はい、ね、なんて言えばいいのかな、交尾の素晴らしさ教えようと思って。はい？交尾の素晴らしさ。交尾の素晴らしさ。そう。はあ。よくわかんないけど、実際やってみますか。そうだな。うん、やってみよう。ちょっと私、あれな、童貞なんで、うん、経験ないんで、うん、最初、レクチャーしてもらってもいいですかね。レクチャー？はい。だから、まあ、実際最初、山はね。はあ、うん、この状態なんですか？うん、ちょっと斜めになって。はあ。そうそう、その状態ね。はい、これで OK ですか？そう。それで、はい。いくぞ。はい。まあこんな感じでね。え、これでいいんですか？そう、こんな感じで。あ、わかります。ちょっと変わってみましょう。はい、わかりました。はい。おい。あ、じゃあ実際に山が実際まあやってみますんで。おいおい。いきますよ、カブさん。こうですか？こうですか？あのね、はい、もっと腰使う。もっと腰使う。もっと使う。こんな感じですか？もっと早く。もっと早く。こレーザーラモンみたいに。レーザーラモン。レーザーラモン HG みたいにやる。ふぉーふぉー、これ腰が続かないですけど。ぬるいぬるい。いや、カメさん、あ、初めてちょっとこういうことしてるんですけどね、ちょっと、まだない。だから、はい、もう一回押せるから。あ、はい、お願いします。いいか？はい。いいか？はい。この状態で、はい。な？はい。あ、やっぱりね、経験者はね、腰つきが違いますね。あ、またでも実際ね、カメさんでね、やってみましたけどね、これ本番できるかな、私。大丈夫、大丈夫。何が大丈夫？え？いや、今みたいにやればできるから大丈夫。あ、そうですか、うん。一生無理だって言われると思いました。いやいや、大丈夫。いかがだったでしょうか？もしよろしければ、チャンネル登録、そして、高価職！高価職！よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。ヤッピョカメでした。ヤッピョ山でした。バイバーイ。あー、難しいですね、腰つき。意外とね。